LED パレードチャンネル。今からミニジープの自賠責保険更新をしたいと思います。自賠責保険の満期のご案内が来まして、ネクストクルーザーの方からできますということで、ネクストクルーザー自賠責で検索の、こっちですね、こっちか、こっちだとね多分見れないはず、これね、これの下のネクストクルーザーを開きます。そうするとここに自賠責損害保険入りますね。で、オプションで私5年入りました。もうね、さ前ね2年だったんですよね。また3年にしてれば別に1000円ちょいで出てきたってことだから、もう5年にしときます。でオプションはお任せってやってるんですけど、まあ、更新するときがですね6月の25に更新なんで、まあ、一応お任せってしといて、手続き13,980円ね。まあ5年でこのぐらいになればいいですよね、ほんと。はい、そしてクーポンコード、ないんで、でここ、打ち込んでいきます。番号ですね、金額が 13,980 円で、そして、クーポンコードありません。メールアドレス、会員、まあログインしなくてもいいんでしょうね、これログイン、はい、別に購入してから会員の ID で何か買ったこともないですから、なくても大丈夫だと思います。はい、会員登録しないにしといて、注文者の住所にお届けする、引っ越しましたね、新しい住所で登録よろしくお願いします。で自分の名前も電話番号も書いてますから分かるでしょう。はい、次へ。で代引きでいきます。代引きクレジットカード銀行振込があります。ということで金額が決まりました。 14,420 円、これで5年自賠責使えるといいですね。確認しまして、注文の確認、はい、決定。こちらの番号控えてからプリントページ控えときましょう。これはい、以上自賠責を、更新してみたの動画でした。皆さんもぜひやってみてください。あ、できたな。 OK。